そこは果てしなく遠いところ、太陽と月が同時に存在する不思議な世界。太陽に認められた新しき守護者、その名は最高だ。ひょんなことから選ばれてしまった主人公ミュー。お主がわしの後を継ぎ月の守護者となれ。何？ミュー、昼と夜は互いに助け合うべきもの。これ何かの手違いだと思うんだよね。僕暗闇が怖いし、星は同じに見えるし、夜明けと夕暮れの区別がつかないし、歌も苦手だし。ごめんね。月の守護者だなんて。自分が何をしたのか分かってないようだな。守護者としての誇りを忘れるな。誇りとかそんなの興味ない。太陽が盗まれてしまったの。なんだと。闇が世界を。僕も一緒に太陽を探す。太陽は君に任せた。僕は月を救う。やめろ、お前には無理だ。意地の張り合いなら勝手にどうぞ。お先にこの星を救わなくちゃね。東京アニメアワードフェスティバル受賞から7年、日本語吹き替え版を新たに加え、幻の傑作がついに日本公開。ミューン、月の守護者の伝説。僕は月の守護者だぞ。